今日は俺たちのために来てくれてありがとう。お前ら一人一人に熱い音楽ぶつけていくから覚悟しとけよ。俺たちは生半可な気持ちで音楽やってるわけじゃない。一曲一音一音に魂込めてやってんだよ。だからお前らも一音一音ワンビートワンビートにおい、いいな、そんなもんじゃねえぞ。いいな、そんなもんじゃねえぞ。お前らもっと熱いのいけんじゃねえぞ。フェスより熱い空間にしていこうぜ。一緒にさ、これが初めての公式なライブかもしんないけど、これから俺らの仲間だから熱くぶつかっていこうぜ。あ、ちびごはん。あ、じゃあMC で来るから。大丈夫？いや、ゆっくりでいいよ。終わった？
っちのマイク羽織ってます。羽織ってるギターがちょっと羽織っちゃった。ギターのマイクです。マイクじゃなくてギターが羽織っちゃいました。はい。こっちのギターの方のマイク切ってもらって大丈夫です。コーラスですね。はい。はい。なんだっけ。